はい、皆さんこんにちは、フロリダからです。今日はこちらの車、私の車、洗車していきましょう。私が習った限りでは次のようになりますのでご覧ください。はい、では用意していくもの、まずは汚い車ですね。それと、プレッシャーウォッシャーのクリーナー、これはエレクトリックでもガスでも構いません。私はエレクトリックとガスを両方持っていますので、ガスの方がいっぱい水が出ますのでそっちの方がいいと思います。次にバケツが2つ、あとはホイールクリーナーですね。それとフォームキャノン作るのに必要なキャノン、フォームキャノンのスプレー、あとは車のソープ、これはタイヤとかラバーをクリーニングするやつ。それで最後にワックスですね。これはもう私の車セラミックコーティングしてありますので、これだけで十分だと思います。あとはタイヤをブラシするやつ、ホイールをクリーニングする革ですね。これなかなか便利ですよ。これもこの前紹介した方から全部ほとんど習ったものですね。それではやっていきましょうか。でまずはこのソープをフォームキャノンに入れます。でよくこういう拭き垂れますよね。こういう時はこういう洗うものできれいにするときれいになります。どっちみちこれはまたこれに入れますので、このバケツ2つにフルに水を捨てます。なぜ2つ使うかというと、こちらがソープ、こちらがただのリンスですから、一度これにつけて車を洗って、上から当然洗いますよね、車の上から。そうしますとこれにいろんなゴミとかダストがついてきますので、あまりこすり続けないでそのまま1回リンスします。それでリンスしてまたシャンプーにつけてまた上洗い始めるということですね。なのでダストがみんなゴミとか石がこの下に落ちるようになってます。それなのでこの下にこういうフィルターがついて、これ以上下に手が入らない、このタオルが下に行かないようになってますね。では行ってみましょうか。それではセットしたので、まず軽くリンスしてみますか。まずはタイヤからです。あと3本も洗うんですね。はい、次はホームキャノンやっていきましょう。これを流すことによって上に溜まっているホコリとかそういうものを浮き出させてきれいにする仕組みになってます。昔は私も洗車するときは本当に古い T シャツかなんかでバケツにソープ入れてやってるだけだったんですが、ある方、その方から全部学びましたね。その方の言ってる方はマットって言うんですが、理屈にかなってるんですよね、言ってることが全部。いろんな洗車する人の動画を上げてる人いますけど、理屈にかなってない人もいれば、自分に納得しないものもあるし、この人が一番何やっても納得しますね、この人のやり方は。これで終わったら 4,5 分ここに置いておきます。そう、ホコリとかあれを浮き出すためにですね。でこのぐらい余りますともうこれで終わりです。最後までやらなくていいです。これは先ほどのバケツの中に流し込んで洗うときにソープと一緒にするためですね。
で5分ぐらい経ちますとこういうふうに泡が流れてきますから、泡が流れることによっていろんなホコリとかいろんなものが一緒に落ちてくるわけですね。それで洗車マットをこういうふうにまずソープの方につけます。先ほど言った通り洗い始めはこちら、洗い終わったら赤い方に手出して落とす。まずどこから確認すると上ですね、屋根の上から、なるべく下から洗い始めないように上から下へ上から下へと、そういう風になってます。このままフォームをかけてリンスしてからこのまたもう一回やる人もいて、そっち、まあ悪くはないんですが、まあその人曰くそういうことはする必要ないだろうということで、私もそれに見習いました。割ったらリンス、そしてまたソープにつけて洗い始める。で上から下へ、その方はもうこういう洗車1時間か2時間ぐらいずっとこのまま放送で流してますね。なかなか話聞いてるだけでも楽しいなってきますが、私はあんまり時間がないので片方だけ同じようにして、もう片方は同じようにしてくださいということにします。上やりました、まあ来ましたね、こういうふうに。そしたらリンス、間違えました、リンスしてまたソープにつけて、プレスはあんまりしません、ほとんど撫でるような感じです。今その方やってるのはなかなか面白いですよ。見るたびにいろいろな、なんて言うんでしょう、商品も売ってるし、当然 T シャツとか帽子いろんなもの売ってますが、最近いいなと思ったのがあのコードですよね、ワイヤー、電源を取って次の電源につけるため、皆さんあるあるないですか、やってる時に途中のコードが外れてしまった。その人がやってるのがロックがかかるやつなので、もうほとんどその現象が起きないようになってます。その人のいいところはそのみんなが あこういうの困ってるなっていうのを探し当てるんですよね。そういうのが本当に素晴らしい。もうこっちはコロナの関係でもうフロリダ最悪ですね。もう1日に1万2000人とかかかって、この前も私も PCR 検査行きましたが一応大丈夫でした。胸をなで下ろしたいところなんですが、考えてみればその検査した時までは大丈夫で、その後どうなったかっていうのはまだわからないわけなんですよね。だからあとは自分なりに気をつけないといけないということですね。このところ雨が続いてほとんど洗車できなかったんですけど、車好きには分からない、車好きの人は分かると思いますが、洗車してる時っていうのは一番なんか落ち着くっていうか、自分の好きなことをやって何も考えずにこれを黙々とやってるという。で今は片方ワンサイズだけやりましたけど、もう片方は同じようにしてください。で終わったらこれまたリンスですね。皆さんここからです。さあ皆さんここからです。拭き取る前にまだ濡れてる間にこれで水、拭き飛ばします。